こんにちは。老師を探しに来たのですね。残念ですがまだ帰ってきていません。もう2日も経ってるのに。そう多くはありませんが、珍しいことでもありません。老師はあのような性格ですから、2週間くらい姿を消していたこともあります。そうなのか。なら大した問題でもなさそうだな。フータのことだし。よう、旅人にパイモンちゃんか。久しぶりだな。楽しんでるか、解凍祭。ガミン、久しぶりだな。ひひお前はどうしてここに？ああ、荷物を運ぶよう頼まれたんだ。陳玉の谷までな。ちょうど家に帰ってこいって親父に言われてたし、一石二鳥だ。王城堂から陳玉の谷にってことは、もしかして悲運商会の荷物か？マジかよ。どっかで占いの勉強でもしたのか、パイモン。その通りだぜ。実は2日前に行明に会って、ちょうどその話を聞いたんだ。ビビった。どっかで情報が漏れたのかと思った。今回は目立たないよう行動しろって言われてんだ、氷局に。知ってんならもう隠す必要もないか。葬儀屋の姉ちゃん、荷物は揃ってるか？確認して問題なければ早速向かうな。はい、もう用意してあります。荷物がある場所までご案内しましょう。ガミン、白術が悲運商会のひいじいちゃんを助けようとしてたはずだけど、もしかしてうまくいかなかったのか？白先生が？いや、その辺のことはさっぱりだな。悲運商会の若旦那には荷物を届けるだけって言われてる。念のためだろうな、多分。まだそこまで深刻じゃなかったみたいだし、心配しないでいいと思うぜ。そうなのか。旅人、行明のところに行ってみないか？行明お坊ちゃまならあいつの兄ちゃんと一緒に陳玉の谷に戻ったぜ。実家の修繕とか言ってたな。もし会いに行くなら場所を間違えるなよ。なんだかちょっと不安になってきたぞ。あいつならどうなったか知ってるはずだ。じゃ、仕事に戻るな、俺は。一段落したら一緒にやむちゃしようぜ。白術、なんでここに？ちょうどお前のところに行こうと思ってたんだ。奇遇だな。こいつもあんたたちのことを探してたとこだ。ええ、旅人さん、あなたの力を貸してください。ひいおじいさんの方もそうですが、今問題なのはナナの方です。ナナが？まさかあいつも倒れたとか？いえ、おとといナナが薬草を取りに出かけたきり帰ってこないのです。本来であれば行ったその日に帰ってくる予定だったのに。取りづらい薬草のせいで帰るのが遅れてるとか、あるいはどっかで道草でも食ってるんじゃないか？ナナは特殊な体質ですから、出発前に必ず戻る時間を決めて筆記帳にメモするようにしています。薬草を取れなかったら諦める。時間になっても家に帰らない。ダメって書いてあるんだ。なのに出かけて1日以上経ってる。これまでに同じようなことは？ない。だから何かあったんじゃないかって心配してんのさ。昨日冒険者協会にも依頼を出した。冒険者の方々とは付き合いも多いので知っていますが、中にはそこまで優秀でない人もいます。彼らの力だけでは心もとないというのが正直なところです。ああ、今朝報告に来たやつがまさにそうだ。そいつはナナが失踪した場所で幽霊騒ぎがあったって言ってた。もちろん見つからなかったけどな。ですから今頼れるのはあなただけでして。
慶作さんと無謀の丘です。また慶作さんか。ええ、もしかしたら慶作さんに私たちの知らない危機が訪れているのかもしれません。昨日2人の患者を診察したのですが、彼らの症状もまたティマイオスさんやユクアキさんのひいおじいさんとそっくりでした。ナナを探しに行こう。オイラたちの報告を待っててくれ。はい、よろしくお願いします。気のせいかもしれないけど、ここ前よりずっと不気味な気がするぞ。ナナが無事だといいんだけど。おい見ろ、これってライアンの陶人形だよな。あいつもここに来てるってことか。二人ともここに。あ、わかったぞ。きっと幽霊を捕まえに来たんだ。無謀の丘に幽霊が出るって冒険者協会のやつらが言ってたんだろ。フータオはもともとそういうのに詳しいし、ライアンの陶人形には公務員があったから、きっとあいつもいろいろ知ってるはずだ。そうナナはキョンシーだろ。関節がよく回らないせいで幽霊から逃げ遅れたんだ。幽霊に捕まったに違いないぞ。まあ本人たちに会ったらわかることだし、もう少し辺りを探してみようぜ。お、何の音だ？まさか本当に幽霊が。そこの2人、止まりなさい。イエラン、なんでここにいるんだ？はあ、幽霊かと思ったぞ。さっきの新米冒険者たちは青ざめて逃げ出したけど、君たちは引っかからないようね。この先は危険よ。これ以上進まない方がいいわ。でもオイラたちナナを探しに来たんだ。この辺りで行方がわからなくなっちゃったらしくて、今頃もっと危ない目に遭ってるかもしれない。そのことなら知っているわ。冒険者協会の情報提供者から知らせを受けてる。麓で薬草入れのカゴを見つけたの。ナナのものかもしれない。でもあの子はもうここにいないと思うわ。どうしてだ？この辺りをくまなく調べたからよ。今私たちがいる場所はまだ安全だけど、これ以上先に進んだところがどうなのかはわからない。いいえ、私はこの辺りに現れた原因不明の異変について調べているの。総務士によると、1月ぐらい前から警察層で不調を訴えるお年寄りが急激に増えているそうよ。しかもその原因は不明。あ、白術のところにも似たような相談があったらしいぜ。あいつも警察層と関係してるんじゃないかって疑ってたぞ。でもその後の調査で異変の源は警察層じゃなく、ここ無謀の丘にあることが判明したわ。警察層は無謀の丘からほど近いし、お年寄りの体は若者に比べて影響を受けやすい。だから真っ先に異変が現れたんだと思う。無謀の丘に。だな。でも二人ともどこにいるのか見当もつかないし。見当ならつくわ。どこだ？ただ簡単にはたどり着けない場所よ。そうね、まずは私と一緒に
行幸のところに行きましょう。行幸のとこに？何よその顔は。これだけの秘密情報を教えてあげたのよ。簡単に逃げられるとでも？どうする気だ？冗談よ。風道氏の状況は行幸が調査を進めているわ。今の状況から考えるに、風道氏、ランヤン、ナナは一緒にいる可能性が高い。さあ急ぎましょう。行幸に会えば全て明らかになるから。本来なら絶対無理だ。私が付き合うのは別に構わないぜ。だがせっかくの祭りだ。市長生の仲間たちは帰郷させなきゃならない。分かっているわ。でも私が聞きたいのはあなたの次の言葉よ。たく腹の底が見えない女だ。ま、いいだろう。幸運閣の教紋だな。請け負ってやる。義理がたい北斗船長のことだからそう言ってくれると思っていたわ。褒め言葉はいい。その代わり仲間たちにたっぷり報酬を払ってくれ。なんせ今は解凍祭中だ。最低でもいつもの5倍だぞ。容赦ないわね。いいでしょう。あなたの分もちゃんと用意するから。天チェン様にそんな真似させられるわけないだろ。なんなら私の分はあんたにくれてやるさ。かんざしでも新調しな。まさか新調する仕事まで頼まれないだろうな。お、旅人にパイモン。よ北斗。久しぶりだなチビ。相変わらず元気そうじゃないか。行幸にたっぷりこき使われても問題なさそうだ。じゃちょっと急いでるんで先に失礼すんぜ。あ、そうだ、解凍祭を祝してさすがねイエラン。私が指示を出す前に2人を連れてきてくれるなんて。先んじて動いてくれて助かるわ。北斗船長ったらいつも私のことをからかうんだから。でもまあそんなところね。旅人とパイモンはあそこに行ったことがあるから一番の適任者だと思うの。あそこって2人が人を探していることは知っているわ。だから前置きは省いて本題に入りましょう。今の状況から判断するに風道主、ナナ、ライアンさんの3人は教会に閉じ込められているはずよ。教会？まさかあの教会のことか？ええ、リーユへの生と死の教会よ。ちょっと待った。お前たちも教会のことを知ってるのか？いや、その前になんでオイラたちがあそこに行ったことを知ってるんだ？イエランか。はあ、参ったぜ。疑問を抱くのも無理ないわ。時間がないからかいつまんで説明しましょう。1月前、総務省は警察層のお年寄りが謎の症状を発していることに気づいたの。その半月後、風道主が私のところに来てリーユへの生と死の境界に異変が起きている可能性について知らせてくれた。早速総務士に調べさせた結果、確かに無謀の丘一帯で異様な気配を察知したわ。そして3日前、風道主が再び訪ねてきた。生と死の境界に向かう準備ができたから調べてくるとね。
彼女とは2日後にまた会う約束をしたんだけど、約束の日が過ぎても姿を現さなかったからイエランに調べさせたの。風道氏の姿が最後に確認されたのは無謀の丘。ナナとライアンが消息を絶ったのも同じ場所。十中八九、3人は一緒に教会に閉じ込められたと見ていいでしょう。フータオまで閉じ込められたんなら、本当に教会に異変が起きたんだろうな。というわけで、教会を調べた経験のある2人に風道種一行の救助を頼みたいの。もちろんオイラたちも同じ考えだぞ。でも前はフータオが案内してくれたから入れたけど、オイラたちだけじゃどう入ったら。防除旅館に行って高魔大生に会ってちょうだい。あの方なら方法を知っているわ。ショーのことだな。もともとはイエランを教会に向かわせる予定だったから、すでにこの件についてはあの方に知らせてあるわ。予断を許さない状況よ。どうか風道種たちを無事に連れ帰ってちょうだい。ねえ、待っているわ。くれぐれも気をつけて。助かるわ。私一人で風道師たちを助けられるかどうか正直不安だったの。休ませてあげたいところだけど、イエラン、あなたにはまだ仕事があるの。ええ、でしょうね。何かしら。生と教小の4つの門の位置が判明した。そう。正門と共には国政と関羽を向かわせてる。教門は先ほど北斗船長が引き受けてくれたから南十字戦隊に任せられるわ。残る小門についてはいろいろ考えた結果、高魔大生を除けばあなたが一番適任だと思うの。ああ、なるほど。双眼巨炎ね。ええ。残りの4つの門の位置も引き続き調べている。じきにわかると思うわ。もしも最悪の状況になった場合、風道種の言った通り伝説の八門七門の陣に頼らざるを得ないかもしれない。気になることがあれば遠慮なく言ってちょうだい。法人についてはあまり詳しくないけど、今の状況でその陣を敷くとなると代償として誰か一人の命を失うことになるんじゃない？確かなことは私にもまだわからないわ。その件はまた後で話しましょう。ショー、もう来てたのか。なぜお前たちが。イエランは。どれほど危険か分かってるのか。心配すんな。これまでも旅人はいろんなところに行ってるんだし、きっと大丈夫だな。生と死の境界はただでさえ謎に満ちた場所だ。そこに原因不明の異変が起こっている。予期せぬ危険や難事が多く待ち受けてるかもしれない。行幸と約束したんだ。他の者を送るよう行幸に伝えてくれ。オイラたちじゃダメなのか。家電の秘宝を持ち百戦錬磨のイエランならそれほど心配はないが、もし旅人が中に入れば。そいつのことが心配なんだな。でも旅人だって百戦錬磨だぜ。おい、何か言えよ。そうだっけ。そうだぞ。そうそう、これは勝利
たお守りなんだ。ほら、ガンオテイ君の模様もあるだろ。フータを無事連れ帰らないと痛い目に遭わせてやるってあいつに言われたんだ。下手な嘘をつくな。確かにその線には帝君の模様が刻まれてるが、帝君の法力は皆無、偽物だ。全然役に立たないじゃんかよこれ。我はご子をまとう身ゆえ、教会を乱す恐れがある。外から入り口を探すことはできるが、中へ同行することはできない。もし教会の中でオイラたちに何かあっても助けられないのが心配なんだな。ショーの気持ちはわかるけど。そうだぞ。教会に一番詳しいのはフータオだ。もしあいつが戻ってこれなかったらみんなもっと困るだろ。そうそう、フータオを除けばオイラたちが一番の経験者だぜ。わかった。しっかり捕まれ。うわ、はやー。教会はこの近くにあるはずだ。そういや、ショーも教会を開く法術を知ってるのか？生と死の均衡を保つのは王城堂の仕事だ。その法術については我も知らない。だが教会に異常が生じ、士気が漏れ出ている。どこかにひびがあるはずだ。その痕跡をたどればいい。西洋ナすごいな。ショーって式が見えるのか？三眼五見で異常を察知することは可能だ。それが式かどうかは発生源につけばわかるだろう。行くぞ。ここだ。本当にショーには式が見えるんだな。さっきも言った通り、状況が悪化せぬよう我が同行できるのはここまでだ。この先はお前たちに任せる。顔を近づけてくれ。カビルリイン。これは。お前の額に高魔印を残した。我と視野を共有でき、式が見えるようになる。教会の中では何が起こるかわからない。これが役に立つこともあるだろう。皆を見つけたら我の名を呼べ。道を開こう。ひひ、さすがショー、気が利くな。じゃあ行ってくるぜ。くれぐれも用心しろ。眠い。寝ちゃダメ、ナナちゃん。式をいっぱい吸ってるから寝たら二度と目が覚めなくなるよ。でも眠い。ナナちゃん、よーく聞いて。ナナちゃんは全然眠くない。むしろ世界で一番目が冴えてるの。みんなが眠ってもナナちゃんだけはずっと起きてるんだよ。世界眠い。ナナ起きてる。ランヤンちゃんすごいね。催眠術とは逆のことをするなんて。でもこのままじゃどうにも。もうちょっと耐えて。あと少しで出口の仕組みが分かりそうなの。ナナ、夢の世界に。ナナちゃん、頑張って。夢？それなら簡単。ナナちゃん、代わりに私が夢を見せてあげる。いい？これがナナちゃんの夢だよ。お空にポカポカ太陽照って、ナナちゃんテクテク薬草を取って。ナナ、薬草取って。お山を登るとお寺を発見。お山、お寺。
そこにいたのは労働士、そのものなんとフードシュ。フードシュ。ナナちゃん掴んで地面に埋葬。帝君にだって見つかりゃせんぞ。埋めないで助けて。どう？もう眠くないでしょ。眠くない。怖い。大変！フードシュ、私の原人が破られちゃったみたい。暴れ出した魔物の仕業かな。魔物？ナナちゃん大丈夫だよ。私たちが守ってあげるから。フータオ、ライアン、ナナ、やっと見つけた。オレレ、旅人パイモン。旅人パイモン。焦ったよ。私の原人を破るほどの魔物かと思った。どうやってここが分かったの？天主園様でしょ。私が約束の時間に現れなかったから動いてくれたんだね。鋭いな、フータオ。行幸がすぐ救出作戦を立ててくれたんだ。オイラたちが来なかったとしても他の奴らが動いてたはずだぜ。でもここの空間絶えず変わってるみたい。フードウシュが何回か出口を見つけてそこに向かったんだけど、たどり着く前に出口が閉まっちゃうの。ひひっ、オイラたちちゃんと方法を考えてきたから安心しろ。見つかったのか。コーマ大帝も来てくれたんだ。ありがとね。気にするな。道を開こう。魔物。まずい。魔物たちが式の出口を察知したんだ。ふふん、魔物どもめ、この同種がバシッとあの世に送ってあげる。あと1分稼いでくれ。魔物を止めないと。ナナ、手伝う。再生いる点、行きたまえ。ここにて命いってらっしゃい。ひひ、ショー、安心して任せろって言っただろ。無事出られて何よりだ。この方が伝説のコーマ大帝？かしこまる必要はない。皆体は何ともないか。うん、平気。ただナナちゃんが式を吸いすぎちゃったみたい。ナナ、薬草を取る。穴見つけた。塞ごうとしたけど落ちちゃった。式を吸い込むなんて、ナナちゃんは他の人と違うのかな。もしそれが私だったら多分。ナナちゃんは特殊な体質だからね。でも危ないことには変わりないと思うんだ。ひとまずナナを不袋まで送ってやろうぜ。我に任せろ。お前たちはまだ任があるだろう。先に玉境内に戻るといい。そうだな。今頃行幸はきっと熱い鍋の上のスライムみたいに気が気じゃないはずだ。とりあえず戻ろうぜ。他のことは後でまた話そう。みんなを連れて帰ってきたぞ。さすが一流の旅人。思ったよりも早かったわね。なんだよ、あたふたしてるかと思ったら玉境内でゆったり座ってるんだな。あなたたちを信じなくて誰を信じればいいというのかしら。ごめん天主園様。この同士は絶対に遅刻なんかしない主義なんだけど、事情が事情で一日も遅れちゃった。申し訳ない。フードウシュ、どうかお気になさらず。あなた一人で教会に行くことにうなずいたのは私の考慮不足だったわ。だからあなたたちが危ない目に遭ったのは
私にも責任がある。いやいや、そんなことないよ。ここまで状況が悪化してるなんて私も予想してなかったし。私も気になるわ。前と比べてどこまで深刻なのかしら。すーごく、それはもうとんでもなくだよ。前にも同じようなことがあったの？聞いたことないけど。教会っていうのは自然に生まれたものじゃなくて古い屋敷みたいなものなの。どうしてもガタが来たりもする。だから短い場合は数十年、長い場合は数百年おきに手入れが必要なんだ。で、その役目はもちろん私たち往生堂ってわけ。これまでは四季が溢れ出すぐらいだったら秘術を使って焼き払えたけど、今回みたいなのは初めてだよ。教会の中がめちゃくちゃになってた。その原因は分かったのかしら。まだ。今のところアビスの痕跡は見つからなかったよ。ナタのことを思い出したんだろう。オイラも同じことを考えたぞ。でもちょっと違うような気も。リーユへの生と死の境界ってナタのヤガミの国に似てたりするのかな。ナタの災難については聞き及んでいるわ。私の知る限りヤガミの国は死者が赴く地でしょ。それに対し教会は生と死を隔てる関所のようなものなの。その通り。関所のこっち側が生であっち側が死。もしも関所が崩れちゃったら数千年前のように有名と現世が逆転して生と死が混ざる恐ろしいことがまた起こるかもしれない。通りで急に老けたり寿命が縮んだりする問題が起きてるわけだ。死が生の世界を犯した現れだろうね。じゃあこれからどうすればいいの？死期を焼き払うだけじゃ間に合わない。問題解決の鍵は教会そのものにあると思う。天チェン様、前に頼んだ八文七文の陣の位置について目処はついた？ええ、すでに4つの門の場所は明らかになったわ。残り4つもそうかからないでしょう。さすが天チェン様、仕事が早いね。運が良かったのよ。リーユへの地が助けてくれたんだと思うわ。ちょっと待った。今の話ってまさか発揮連トートの陣のことか？そうだよ。あなたたちも教会のありさまを見たでしょ。作り直す以外他に方法は思いつかないから。教会を作り直す？教会そのものを一から作るんじゃなくて問題がある部分だけを作り直すの。同じように聞こえるけどこの方がずっと難易度は低いんだ。八門っていうのはリーユへの地脈にある8つの重要な結節点。生、死、休、と、海、慶、教、小のことだよ。地脈の力を導く力が秘められてるの。じゃあ七門は何なんだ？法人を発動するための条件だね。八門の中から邪気を払うための門を一つ選んで地脈の力を借りて身を消せば邪気の退路を塞げるの。身を消す？邪気と一緒に地脈に消えるってこと。つまりこの世から姿を消すって意味。それって邪気と一緒に死ぬってことだろ？そんな陣が必要なのかよ。まあ大丈夫だよ。名鳥がそのせいで犠牲になったって伝説があるから心配なんでしょ。でもあれは魔人を錬化した時の話。今回のも深刻っちゃ深刻だけどそこまでじゃないよ。教会が完全に壊されたわけじゃないから新たに練る必要もないし。私が思うに陣を発動する者が死期に耐えられさえすれば命を落とすことはない。風道主がそう判断した根拠はあるのかしら。根拠ね。ここにいる人の中で生死とか有名に一番詳しいから。へへ、どう？反論できる人。よし、異議なしってことでいいよね。じゃあ天
天中園様が残り4つの門の位置を特定したら次の行動を決めよう。風道主。天中園様は反対？いいえ、別のことで聞きたいことがあるの。でも答えたくなかったら聞かなかったことにしてちょうだい。何何？十数年前に起きた無謀の丘の災いが今回の教会の危機と関係しているかどうか、風道主の考えを聞かせてほしいの。お、十数年前、無謀の丘？何かあったのか？確か自然災害だったよね。当時あそこには村があったけど、土砂崩れかなんかのせいで死者が出て、生き残った人も引っ越したって。でも無謀の丘が日差しの届かないすさんだ場所になってしまったことの答えにはならないよね。他にも何かあったのかな？天チェン様、その件とは関係ないよ。わかったわ。なら私も安心よ。皆さん、2日後にまたここで会いましょう。その頃には8門すべての位置が分かっているはずよ。それじゃ私はいろいろ準備があるから先に王城堂に帰るね。他に話がないなら私もこれで。そうだ、ライアン。お前、フータを探してただろ？もしかして、教会について知ってたのか？ごめん。もっと早く伝えておけばよかったね。後で冒険者協会の前でまた会わない？先に家族に無事を知らせておきたいの。それと、ちょっと聞きたいことがあるから手紙を送りたくって。わかった。じゃあ、後で冒険者協会でな。旅人、パイモン、こっちこっち。ちょうど手紙を出したところだったんだ。さては、私がすごい砲術を使って教会の危機を予知できると思ってるでしょ。新玉の谷の蘭家は鬼門砲術が得意な家系で、とにかくすごいって聞いたぞ。はあ、誤解だよ。確かに蘭家には鬼門砲術が受け継がれてるし、家系図に書かれたご先祖様の中にはあの万象風格霊感もいる。でもとっくの昔に本家から分離してるんだよ。受け継いできた鬼門砲術もおじいちゃんの代にはほぼ手品みたいになってるし、おじいちゃんは色老婦で占いをなりわいとしてるんだよ。私が手芸品で稼ぐよりも収入は少ないんだけどね。じゃあ、なんでフータを探してたんだ？実はこの前、おじいちゃんの占いにちょっと問題があったんだ。恋愛と仕事の占いは問題ないんだけど、寿命の占いをすると相手が誰であろうと早死にするって結果が出るわけ。おじいちゃんももうびっくり。それでお客さんから文句を言われる前にいっそ一旦店を閉めちゃおうってなったの。で、家でひたすら占ってたんだけど、いくら占っても王城堂の3文字しか出ないんだって。何を意味してるのかはさっぱりなんだけど。ちょうどその時、総務士から有楽会の準備に誘われたんだ。それでついでに王城堂に行って風道主に聞いてみようと思ったの。なるほど。じゃあ、お前のおじいちゃんの占いは当たってたってことだな。危機が起きることも王城堂が解決方法を握ってるってことも。思い返せばそうかもね。全ての聖者が死の脅威にさらされてる。でもこの現状を知ってるのは私たちだけ。これウグイスさんの店に置いたはずなんだけどな。実はね、これこそが正当な鬼門砲術なの。人形には高魔印が刻まれてて厄除けの効果があるんだ。でも君たちの手に渡るなんてね。これも何かの縁だし、よかったらもらっといて。初めてリーユエ港に来た時、
ある大きな屋敷の前を通りかかったら急に背筋が寒くなった気がしたの。それで籐人形を作ってあのお家の坊ちゃんに渡したんだよ。ティマイオスのところでも同じ気配を感じたから籐人形を作って竣工用に置いたんだ。その後風道氏を追いかけて無謀の丘に行ったんだけど、風道氏の姿が急に消えちゃって、辺りをブラブラしてたら洞窟の穴に挟まったナナちゃんに出会ったの。穴を塞ごうとしたみたい。引っ張り出そうとしたら二人して中に落ちちゃって、気づいたら薄暗くて寒気がする場所にいたんだ。君たちも知ってる教会ってところだね。教会の中をあてもなく歩いてたら風道主に会ったの。線香をあげて火の棒で四季を焼き払ってくれたよ。でも大量に漂う四季を焼き払うのはとても無理で、それどころか私たちが落ちてきた入り口まで塞がって閉じ込められちゃったの。君たちが来てくれて本当に助かったよ。そうだったのか。何にせよライアンの家ってすごいな。お前教会の中で現実の法人まで敷いたんだろ。うん、原人も籐人形も本家のお姉さんに教えてもらったんだよ。お姉さんは小さい頃から鬼門の秘術を身につけてきたんだ。さっきの手紙にもいくつかお姉さんに聞きたいことを書いたよ。よくわかったね。そうだよ。八文七文の陣を使うために誰かの命を犠牲にしないといけないっていうのは本当かどうかお姉さんなら知ってると思って。おい、でもフータオは本当じゃないって言ったんだろ。四季に耐えられるなら問題ないって。うん、それが本当ならそれに越したことはないよ。でもやっぱりちょっと不安で、風道氏とは知り合ったばかりだけど、なんだかいろいろ一人で抱え込んでる気がして、思ったことはそのまま言うし賑やかな印象だけど心の内はほとんど明かさないでしょ。まるで全部手配できてるみたいな態度で。まさかオイラたちに嘘をついたのか。全くの嘘ってわけじゃないと思うけど、さっき天智様が十数年前の無謀の丘のことを言ってたのを覚えてる？おう、今の危機とは関係ないってフータオは言ったよな。まさか関係してるのか。私が知ってるのは洪水のことぐらいだけど、今の状況を鑑みると教会とも関係があったかもってね。その線で考えれば今の無謀の丘の不可解な気候も説明がつくでしょ。お姉さんから聞いたんだけど、当時王城堂は無謀の丘に祭壇を作ってたんだって。ただのお葬式だと思ってたけど、今考えるとあれも教会に関わる何かしらの法事だったのかも。法事を執り行ったのは王城堂同種の先代と先々代、つまり風道氏のおじいさまとお父様だったらしいの。フータオのおじいちゃんとお父さん。そういえばお父さんのことってフータオから一度も聞いてないよな。本当に何かあったのか。どうだろうね。でも天智様に聞かれた時でさえ風道氏は何も言わなかったわけで、知り合ったばかりの私が聞いても無意味だろうな。直接聞くのか。でもあのフータオだぞ。すんなり教えてくれるか。いくらなんでもそれは無理だろう。まあとにかく行ってみようぜ。旅
旅人パイモン。なになに、さっき別れたばかりなのにもう私が恋しくなっちゃった？そうそう、だから会いに来たんだ。ひひさっき何を見てたんだ？いいものだよ。でも見せてあげない。冗談はやめてよ、縁起でもない。最近ね、ここに書かれてる人がよく夢の中に出てくるの。私以外はみんなもういないけどね。冗談冗談。はい、見せてあげる。これは。うん、私のおじいちゃんとお父さん。この絵がなかったらお父さんの顔すら思い出せなかった。お父さんが亡くなった時、私はまだこんぐらいだったからね。あんまり覚えてなくて。お父さんのことは全部おじいちゃんから聞いたんだ。十何年前に無謀の丘で教会に異変が起きた時、お父さんがゴマの秘宝で四季を焼き払おうとしたんだけど、その時うっかり四季に触れすぎちゃって、そのままぼっくり。そんな。じゃあ今の無謀の丘って。うん、お父さんの失敗が招いた結果、自分の命だけじゃなくて村の大半の人まで巻き込んで、しまいには無謀の丘を今みたいな姿にした張本人。その後おじいちゃんが災いの後始末をしてくれたんだけど、おじいちゃんが亡くなった時まだ還暦にもなってなかったんだよ。本人は関係ないって言ってたけどね。おじいちゃんはずっと元気だったから、本当ならもっと長生きできたはず。フータはお父さんのせいだと思ってるのか？当たり前でしょ。もしお父さんが学問なんかないがしろにするろくでなしの御曹司なら、かえって恨んだりしなかった。でもお父さんは天才と言われてた。砲術の才能もずば抜けてたの。8歳で王城の砲術を覚えた私をおじいちゃんは才能があるって言ってくれたけど、お父さんが8歳の時はすでに一人で祭儀を執り行って四季を焼き払ってたんだって。そんな人があんな簡単なことを解決できなかったんだから、恨まれて当然でしょ。それはまたなんでだ？お父さんは王城堂の同志として失格だった。歴代の同志はあの世に行くときほぼ全ての持ち物を持っていくの。残すのはせいぜい1つや2つ。あとは全部焼き払うの。おじいちゃんが残してくれたのは王城堂の帽子だけ。なのにお父さんったらたんまり残していったんだよ。この意味のない絵もね。お父さんにとって大事な人たちだったからじゃないのか？ただの未練だと思う。お父さんが失敗したのも未練のせいだよ。年老いたおじいちゃんへの未練、まだ小さかった娘への未練、みんながいるこの世に対する未練。だから最後の瞬間が来た時、迷いとか恐れとかに動揺して死に負けちゃった。そのせいで多くの人を巻き込んで。私たちの業界で一番よく目にするのが未練による行動だけど、これは同志にとって一番警戒しなきゃいけない感情でもある。おじいちゃんはいつも言ってた。生まれるべき時に生まれ、死すべき時に死すって。王城堂の全てが込められた言葉だと思うんだ。でもお父さんにとっては猫にモラだったみたい。本当にしょうがない人だよね。そこまで言わなくても、お父さんだってそんな結果を望んだわけじゃないんだろ？パイモン、分かってないね。お父さんだからこそだよ。世の中のお父さんたちは娘のわがままを何でも許しちゃうの。もし自分がいなくなったら娘もわがままでいられなくなるんじゃないかって心配するんだよね。だからわがままでも何でも言ってやる。もしいつかお父さんの耳に届いたら、私が元気にやってるって分かって安心するでしょ。はい、以上が無謀の丘で起きたことの真相だよ。他に聞きたいことはある？
教えてくれないと思った？もう私たちの仲でしょ。それに教会で助けてくれたお礼もしなきゃって思ってたから、包み隠さず答えるよ。じゃあ最後にもう一ついいか？八問七問の陣は誰にも被害が及ばないってフータオがさっき言ってたけど、それって本当だよな？私はそう思ってるよ。なら安心だぜ。まああれこれ悩んでないでさ。まだ2日間もあるんだから街で遊んでなよ。休むことも大事って言ったのどこの誰？それじゃああさって玉境内でね。今度こそ式をみんな焼き払ってあげる。